番線に到着の電車は第一行きです。危険ですので、黄色い電磁ブロックの後ろまでお下がりください。2番線に到着の電車は第一行きです。2番線に第一行きが到着します。危険ですので、黄色い電磁ブロックの後ろまでお下がりください。2番線に到着の電車は第一行きです。
2番線に第2チームが到着します。危険ですので、黄色い点字ブロックの後ろまでお下がりください。危険ですので、黄色い点字ブロックの後ろまでお下がりください。2番線に到着の列車は第1チームです。2番線に第2チームが到着します。危険ですので、黄色い点字ブロックの後ろ